札幌の大通公園西5丁目に先月4日に設置された喫煙所です。今日も多くの喫煙者が利用していました。会社が近いんで、会社の中にないんで、場所がもうどっか決まってるとこがあれば、もうちょっと、ちゃんと決まった場所で吸う人も増えるのかと。ここも狭くてちょっと、と思いますけど。大通公園西1丁目から西4丁目は、条例によって指定された場所以外での喫煙が禁止されていますが、5丁目より西は制限区域にはなっていません。このため昼時ともなると、正午過ぎの大通公園西7丁目です。お昼休憩中でしょうか、続々とタバコを吸う人が集まってきました。札幌市の調査では、先月4日に西5丁目に喫煙所を設置して以降、付近での路上喫煙はおよそ7割減ったといいますが、先ほど男性がタバコを吸っていた場所を見てみると、タバコの吸い殻が残されているのが分かります。路上喫煙やポイ捨てはそれほど減っていないようにも見受けられます。吸わない方からするとちょっと、なんでかなっては思いますね。分煙っていうのか、スペース分けてできるようになるっていうのは、吸う人も吸わない人もいいのかなっていうふうに思います。せめてこの大通りぐらいはマナー守ってもらうとね、嬉しいんですけどね。ちょっと奥まったところであったらいいなと思う。この通りはちょっとね、あまり私は好まないやと思うんですけど。大通り公園西5丁目に設置された喫煙所は、天井がない仕切りだけの開放型で、煙が漏れるなど受動喫煙を招く恐れも。このため禁煙学会は実証実験の中止を求めています。吹きさらしのところでたくさんの方々がタバコを吸う状態は、もうそこから濃い受動喫煙がどんどん発散されますから、大通公園全体を喫煙禁止区域にするというのが一番いい解決法だろうと思うんですね。その一方で、タバコを製造販売している JT日本タバコ産業は、問題の解決には喫煙所などの分煙施設の設置が必要だと話します。その受け皿となる場所がないとですね、のほずにどこでもタバコを吸って、また規制がまた強くなってしまうということがあるので、基本的には喫煙所分煙というような形の設置をするっていうのが、私たちの方では提案しているものですね。大通公園に新たな喫煙所を設置した札幌市の実証実験から1ヶ月余り、目に見える形の効果はまだ現れていないようです。